皆さんこんにちは、パバラーの館へようこそ、みです。前回作った焼肉二郎製造機の作りがねちょっと違っているんですけれども、それをねまず最初に説明していこうと思います。でその後に本棚を作ってえんちゃんと少しできるまで進められたらなと思っております。ということで今回もやってまいりましょう。ガバクラハードコア2スタート。これね結構音がうるさかったですねまず最初に変わったところが、ここにねかまどを置きました。でここにチェストも置きました。これはちょっと裏で稼働させているんですけれども、 Java 版はこのね一つのマス、この一つのマスに対して25体以上モブが湧くと窒息死してしまうという仕様がありまして、それを私完全に忘れておりまして、餌をあげて増やした時にこの水の部分に肉が浮いたり皮が浮いたりしてしまってちょっともったいないなぁと思ったので、横から見てこのようにねホッパーをつなげてこの水に浮いたものが回収、そしてここのチェストに流れてくるっていう風にね変えました。そしたらね茶色の羊毛これがね落ちてきてます。まあ窒息死したんでしょうね。そしてここにあるこの生の牛肉をここでね焼けるような感じにしたいなと思って置いてます。でここに登って、ここで餌をあげるときにこれが邪魔になって落ちないような形にねしております。やっぱりねこの一番上のところにハーフブロックがあった方がちょっと見た目的には締まるのかなっていう印象がありますね。でこの横にちょっとずつ羊とか、こっちに鶏とか、あそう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 、こっちにもねちょっと増やしたんですよ。餌が足りなくなっちゃうと思って軽くね畑を作りました。そしたら本を作ります。全部で16冊。そして本棚を作ると、はい5個。え5個で足りるかな。 1,2,3,4,5 個。あやべ、あと1個じゃん。皮はある。紙が足りない。紙もねどっかにしまっていたはずなんですけれども、紙どこやったっけな。あった23枚。これで本が6冊できる。1個。これでエンチャント台の周りの本棚が完成になるかな。ラスト1個置きます。ほい、これで、あれなんか違うな。あ違う違う、これだ。松明とかね間に置いちゃうとダメなので、そこだけ注意して、ほらレベル30に上がりました。効率強化4、経験値が今49なので、ラピスラズリを持ってきてちょっとダイヤのツルハシエンチャントしたいんだよな。とりあえずまず幸運さんが出ることをね、効率強化4もいらねえんだよなあでもすぐそこにエンチャント解除するやつがあるので、まずこれ効率強化4ねつけちゃいましょう。はい、シルクタッチだった。シルクタッチだったか。ダイヤ虫特攻4いらねえ。ちょっと待って、シルクタッチじゃないんだよな。もったいないけど解除しますか。ダイヤをね取りに行くにしても、掘れるのがねまたツルハシを作んなきゃいけないっていう。お幸運さん来ました。行きます。はい、幸運さんだけ。耐久さんも欲しいな。効率強化4、効率強化3ぐらいがちょうどいい。ダメージ増加4つけちゃおっか。えでも範囲ダメージ増加が欲しいな。いいや、一旦つけちゃいましょう。うわー、耐久さん斧も作ろう。ってことでまずはブランチマイニング場、どこだっけ、こっちか。ブランチマイニング場に行って、この前の見つけてあるダイヤをね回収しに行きたいと思います。あそうそうそう、今ね飛び降りようとしたんだけど、ここの下の水ちょっと回収しちゃってるからね危ないんですよね降りるの。ちょっと気をつけてここに水をまいていきましょう。ここにほいっと、 OK。 でここの道、そう上にね松明をつけて、ここにダイヤモンドがあるよっていうのはねあるのでうん、これね、そう、回収しちゃって1個なんですけれども、これが3個ラッキー。あと2箇所あるからね。こっちがね、ちょっと遠いんで、こっち先に行きましょう。で、上に戻って、またツール類を作って、エンチャントしてっていう形にしていきたいな。見えてきた。ここの塊が、1、2、3、4、5、6、7、8塊だね。多分ね、この下は大丈夫だったんじゃないかな。ってことで行きます。1、2、3、4、5、6、7、8。8個で何個になったか。はい、もともと3個だったので15個増えた。お、約2倍になってないくらいか。で、あと1箇所、ここですね。ここの先、ほら、すぐそこにあったの。で、ここが、1、2、3、4、5、6個ですね。6塊。
じゃあここで見ていきましょう。1、2、3、4、5、6、18が27、9個増えた。全然増えねえじゃん。私の運悪すぎじゃない？辛いんだけど、こんだけ増えねえと。ということで合計27個になりましたので、一旦ね、上に上がってから、お、エンチャントの使い手を達成した。やった。いろいろね、ツール、武器増やしていきたいと思います。鉄の装備にエンチャントは一応ありにしているので、また鉄でブーツ作って、そこに落下軽減のエンチャントとかもいいね。エンチャントしましょう。エンチャントクワとか耐久3、耐久3出るんじゃない？ほら、すべてに対して耐久3出そうですよ今。ってことで作っちゃいましょう。まず必要なのはツルハシ、はい。そして、もう一回剣作っとくか。そしてあと斧ですね、必要だよ。うん、使うかもしれないこれから。てか使うから。耐久3行ってきましょう。シルクタッチも来い。ドン。効率強化3、耐久3、微妙。はい、ということで今回これにしておこうかな。あとエンチャントするべきなのはこれですね。この5つとこの装備、エンチャントをもうちょっとがっつりとね、できるように私自身経験値をために貯めていきたいなと思います。そしてまあシルクタッチのね、斧も手に入れたら、ここの本棚とかを全部回収して、またこの場所をね、変えていくっていうことも考えていきたいなと。そろそろね、自宅を作って、あのエンチャント施設やっていかなきゃいけないなって思うんですけれども、この待機所のすぐ上に家を作るっていうことで、次回また村いじりの回になると思われます。でここで経験値を貯めて、もうちょっとしたら廃坑探検行ったりとか、洞窟探検行ったりとかしていきたいなと思っております。ということで今回もご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価、コメントよろしくお願いいたします。ではまた次回お会いいたしましょう。バイバイ。